ありがとうございます。はい、どうもどうもです。あー、どうしよう。挨拶しろよ。みんな、名乗ろうよ。特にチュールは。そうか。じゃあ、今回ですね、ついに、僕ですね、LINE をね、3人のグループ組んでるんだけどさ、そこからある日急にね、これ買わないのみたいなのをね、浪費から流れてきたんですよ。でもこれ絶対いいじゃん。マジいいやつだから絶対買おうよって言われてさ、マジすげえ高いけどどうしようと思ってさ、でも圧に負けて買いました。で、買った結果、めっちゃ良かったから、今日もここで早速レビューしたいなと思って持ってきたんです。じゃあ聞いてください。ボス IR2 アンプ&キャビネットです。わー、助かる。助かる。いや、なんかさ、なんか割とマイルドに、まあ別にいいんだけど、マイルドに俺は勧めてはいないけど、あ、そうそう、もうなんか URL 貼ってお前買うよみたいな、そうそうそう、勧めるというよりは圧で、圧だった完全に買えよみたいな、別ユーザーなら買う、そうそう、買うべきみたいなね。でも俺もね、実は気になってた、あ、これも買う運命かなと思ってた直後に浪費から来たから、あ、もうしょうがないなと思って高速球投げられない、もうしょうがないなと思って買うことを決めました。で、これ12月16日発売です、2023年。なるほど。で、今撮影してるのが12月30日ね、まだ発売してから2週間しか経っておりませんということで、まだまだレビュー動画不足してると思いますんでね、ぜひ役立てればと思っております。で、なんでさ、ボスのギター持ってこない、ボスのギターはあ、あれさ、いや、だからさ、一緒に URL 貼ったやん確かに、そういえばそうだった、そういえばそうでした。ボスの IR2 をね、買えようって言った後に、ボスのグッズ系を無言でずっと貼り続けてきた、こいつ。そう、ピックもあるし、ストラップもあるし、なんならギターもあるよとかって言いましたね。でも、あのボスのギターはさ、シンセギターだよね。どっちかというとね、シンセサイザー機能がめっちゃある。しかも、2、30万するさ、ちょっとハイエンドのギターなわけですよ。はい、うん。いや、じゃなくて、なんか、誰でも使ってそうな、ヤマハパシフィカみたいな、ね、こう、低ランクだけど、うん、こう、普通のギターで、ちょっとやってみることに価値があるんじゃないかなと僕は思ってるんですけど、そんなことないですかね。いや、どんどん、こう、すげえボス好きです、みたいな。まあ、言うてて。好きですとは言ってないんだよ。なんかもうボスでボスコンで統一するとか言ってさ。そういう企画やったら面白いかなっていうことや。なるほどね。そうそう。企画さ、ボスコンで統一するって企画あるやん。ああ、そうそう。そう、思ったの。あの、ボスのコンパクトエフェクターだけで最強のシステムを組もうとかって言ってたんだけど、ぶっちゃけあれこれ1台でよくねって今なって。実際どうなの、その、そう。ボスコンで、なんかさ、あの、なんだっけ、あれ、ラインセレクターか。ラインセレクター。クソみたいに、なんかいっぱいつけてさ。ラインセレクターあと4つ必要。そうそう、4つ。いらん。いろいろとなんか、あだこうだやってたけど、比較してどうすか。はい。あの、実は僕ですね、家で、ライン撮りではちょっと試したんですよ、がっつり。はい。で、その結果、このこいつに対して、まあ、まず基本的な機能から軽く紹介したいんだけど、まずは11種類のアンプシミュレーターが入ってます。で、ボスオリジナルのエフェクター、あの、アンプもあれば、その、もう昔からみんなが知ってるようなアンプのシミュレーターもたくさんありますっていうところと、で、それに対して、さらにこう、2チャンネルの、あの、チャンネルセレクトができます。今、緑に点滅してるんだけど、一回押すと赤になる。で、赤になると、その赤チャンネル。で、別にこれクリーン歪みっていうもんじゃなくて、普通に2種類のアンプ自由に切り替えができるんで、はい、2種類のアンプをそのまま踏めば切り替わるっていうことで、ね。そう、一回踏めば切り替わるから、そうそう。だからもう普通に歪みで、ジャカジャカジャカ、よし、クリーン押すとパンって、一回押すだけに。っていうことは、わかりやすく言うと、クリーンをフェンダーで作っといて、急にマーシャルで歪ませでとかっていうのができるってことですね。そう、もうワンタッチ。一回踏むだけでも。そうそうそう。で、さらにアンプらしさをしっかり保つために、アンビエンス、リバーブもついてます。そう。なので、正直この1台でいいなって今なってる。リバーブは、種類は、スプリングだけ、スプリングだけかな、アンプに搭載されてるのみたいな。まあそうだね、まあアンビエンスだから、もしかしたらちょっとルームリバーブっぽいかもしれない。そこちょっと聞いてみてほしいな、音色を聞きながら判断してもらいたいんだけど、要するに、アンプってことね。そう、あの、完全にアンプ、マジでアンプ、はい、で、その IR
IR っていう音響データ、キャビネットシミュレーターみたいな感じの音響データっていうのが内蔵されていて、で、それを通すことで、ライン取りでもマイクをこうやって直でマイクを挿したような音が再現できる。マイク取りしたような音が再現できるから、ライン録音でも使えるし、なんならこれをアンプじゃなくて、ライブハウスでアンプじゃなくて、PA さんに直接送ってもいい。マジで？そう。IR だから。だからもう、アンプいらんの。そもそもライブハウスでライブやります。アンプもなくていい。もうこれ直接 PA さんに送れば、もう返しで自分の音聞こえてくるから。実際どうなんだろうね、それ。そこはちょっとね、やってみたい。そこ結構気にならない？気になる。気になる。え？そんなことできるの？で、あともう一個。これがない。もう一個。センドリターンあります。はいそう、センドリターンがあるのでいや、マジで ボスのエフェクターで見たことないジャックの数してるすごいよね。センドリターンがあるので、ここにディレイとかいろいろ空間系入れたりもできるし、なんならコメントで、YouTube のコメントで来たんだけど、ここにメタルゾーンリターン挿ししたらどうなるんですか。要するにもうアンプだよね。アンプです。完全にアンプのとしての機能がこの1台に入ってるっていう。チャンネルセレクターからもうで、要するにもうスピーカーがないものだけだよ、ね、だけ。あ、アンプヘッド。そうだよね、アンプヘッド。簡単に言うとそれはそれ、あ、うん、まあなるほどね、うん、そうで、そのこれが革新的なのは IR200 ってのはすでにあるのよ。あるよね。そう、アンプ&キャビネットっていうので、そうで、それはちょっとでかいやつなんだよね。ちょっと大きめなマルチエフェクターみたいなサイズなんだけど、だからちょっとあんまギグバックとかにちょっと入れづらいかなって正直思うし、使いづらい、なんか直感的にちょっと使いづらい感じはあるんだけど、これはもうみんなの知ってるボスのエフェクターの中にこれを入れたっていうのがマジで革命だと思う。持ち運びしやすすぎ、うん、で、直感的に使いやすすぎ、うん、もう他のやつってやっぱりさ、複雑な操作がさ、今のマルチエフェクターってめちゃめちゃそんな感じするわけよ。まあ、そうです。もうなんかパソコンの、マニュアルをしっかり読み込める人しかなんか、ね、お断りみたいな感じなんだけど、照らし合わせながらカタカタ。そうそうそう、本当そういうのが今マルチエフェクターする感じじゃん、はい、でもこれってめちゃめちゃ直感的に使えるわけよ。俺たちの知ってるボスのエフェクターみたく、あ、こうかなで、あ、いい音になったっていうのができるっていう。だから俺結構この IR2 がもたらした革命っていうか、もう貢献運動はでかいと思う。このサイズ感にこれだけいいもん全部詰め込んでる。要するにムーアーあったよね。ムーアー、そうね。ムーアーのマイクロプリアンプの11種類あって、しかもセンドリターン端子もあって、リバーブもついてて。まあムーアーと、まあちょっとまた違うけど、ストンプボックスとか。ストンプボックスとか、そうだね。そういうものに並んでいくっていうもの、ね。そう、並んでいくね。並んでいく。ぶっちゃけ。これだけ多機能でこのサイズ感に収めてるお値段いくらなんですか？お値段ですね新品で26,000円でございます。さあ、これを高いと見るか安いと見るかもあなた次第よ。これが難しいのは、ただボスの GT1 も20,000円くらいだ、うん、で、多分音質はこちらが圧倒的に 32bit、うんうん、最新のデジタル技術を駆使してますんで、こっちの方が。で、これだ2013年とかそこら辺発売だからね、うん。やっぱもう10年後の技術の音質やってるから、間違いなく音は良くて、6,000円ちょっと高いけど、最高。このなんかね、会話の饒舌ぶりからして、相当彼は買ってテンションが上がってるっていうのは、まあ、伺えますね。そうです、そうです。もう早く撮りたいみたいな。いやー、もうやっちゃったな、見つけちゃったなっていうのが、正直なところね。っていうことは、ボスコンでなんか最強エフェクターボード作るとかいうクソみたいな企画は企画倒れ。いやー、ちょっとこいつに勝てるかみたいなところをやっていこうかな。対戦はしないと。対戦しないとね、ちょっとね。要するに、こいつが主軸になってしまうってことでしょ？いや、なってしまう。正直、これを一番最高段に置くみたいな。でしょ？そう、使い方になっちゃう。なっちゃうね。正直、もしやろうとしたら。だってそれでいいもんね。いや、だそれくらいちょっと革命起きちゃったなっていう感じだよね。実際さ、うん、どうなの？例えばここに何個もさ、うんうん、エフェクターを直列で繋いだ時とかの、うん、問い合わせ具合とかはまあ気になるところですね。そこはちょっとまだやってないからだけどね。
そうだね。まあ、でもそんな使い方そんなしてないか。基本はね。基本あんまり使う。まあでもそのなんか DI 代わりにもできるわけですよ。さっき言ったように。そうですね。うん。PA さんに最後出力しますっていう、はい、アンプがなくてもいけるから。うん。ボスの歪みが気に入らない人はそういう使い方もできるね。で、あのこれ今このこちらの設定で IR を切ってます。アンプシミュレーターオン。IR だけ、まあ、キャビネットシミュレーターだけオンにしてるって状態です。で、これ逆もできます。アンプシミュレーター完全オフ、キャビネットシミュレーターのみ使うっていう。あ、ま、マジですか？マジです。へー。すげえ。それもできる。ってことは、だからこれを完全にキャビネットシミュレーター狩りにもできる。マジか。マジマジマジ。マジか。そう。キャビオンリー。だからさっき言った使い方ができる。エフェクター、自分の歪み、好きな歪みやって、最後にこれ置いて、で、PA さんに直接みたいな。はぁ。まあ、それも レコーディング、ラインレコーディングできるとか。はい、で、これ、もう一個言うと、その IR のデータを、あの、提供してる会社があるんだけど、はい。セレッションです。おー。すごくない？本家だ。おー。セレッション本家から出ている IR を直接ここに入れる。おー。信頼度高くな、高いよね、そうでしょ。そう、よしめっちゃ上がりますね。ボスオリジナル IR じゃないよ。セレッションが協力したの。マジか。これちょっとテンション上がるでしょ。すげえな、ちょっと見方がまた変わった。だからちょっとね、本気で取りに来てる。正直、天下を。このエフェクターは相当取るよ。うん。うん。もっと注目されるべきエフェクターだと思っております。はい。もうこの最初の説明だけで10分くらい話してください。音聞いてみて、ね。まあ、それほどまあ多機能ではあるってことだよね。そうだね。だってまあまだそれ以外にもいろんな使い方ができそうじゃん。まあ、発想次第でいくらでもいい。まあとにかくこの小ささが一番の武器だから。確かに。ボードに1個組み加えるだけでもうアンプいらないの、ライブ。ちなみに11種類がちょっと気になります。はい、なるほど。はい、まずはボスのオリジナルのクリーンってやつが。あるんです。あ、クイーンの、まあ、GT1 にも入ってやるさ、あれがあるね。で、まあ、それが一つなんだけど、次は、フェンダー、ツインリバーブ。入ってます。もちろん、もちろん入ってます。もう当然ながら、ね、クリーンのダメージですね、はい。で、次、ベースナン入ってます。ベースナンですね。こう、クランチの王様ですね。はい。はい、で、そこからさらにボックスの AC30。ビートルズサウンドを出せます。はい。で、そこからクランチに行きまして、あ、まあ、そのクランチっていうボスのね、オリジナル。はい、エフェクターがあって。で、今度は、マーシャル1959。入ってます。いわゆるギャリンギャリンギュイーンっていうマーシャルのサウンドですね。あれがもう出せます。そう。で、そこ。書いてあるんですよ。そこに書いてある。で、ハイゲインっていうね、あの、ボスのオリジナルアンプシミュレーターもあって、そこから、ソルダーノっていうね、もうアメリカのハイゲインアンプのもう一番古いくらいの代名詞のやつですね。はい、SLじゃん、ソルダーノでしょ。俺も忘れちゃった。で、次が、次2つ、ブラウンとモッディットっていうのがあるのね。で、ブラウンっていうのは、あの、ブラウン、両方ともボスのオリジナルアンプなんだけど、ブラウンっていうのは、エディ・バンヘイレンの、こう出してるギターサウンドをブラウンサウンドって言われたりするんだけど、その音を再現したって言われる。まあ、簡単に言うとね、改造マーシャル系の音。ああ、はいはい。でね、俺ね、聞いた感じ、ライン録音で聞いた感じは、どっちかっていうとフリードマンっぽい。ああいうニュアンス、はい、マーシャルをめちゃめちゃ過激に歪ましたよ、ハイゲインにしたよっていう感じで、もう一個モッティットってのがあって、モッティットっていうのは俺ね全然知らなかったの、多分ねボスの GT1000 とかに入ってるようなオリジナルアンプのやつなんだけど、あのなんかメタル系のアンプで使えるようなめっちゃ歪むんだけど音の芯はしっかり残っててアタックが一応バキバキってなるような感じ、うん、メタルって感じ、金属っぽい音って感じなんだけど、だからすごい歪ましてるんだけど、アタックの一粒一粒がすごいわかるみたいな、うん、すごい抜けがいいアンプって感じ、うん、俺ね結構これめっちゃ気に入ってる、うん、ちょっと音聞いてみたらわかると思う。で最後に、もうご存知メサブギデュアルレクチファイアサウンド入ってますということで、もう結構みんなが知ってるアンプは網羅してるし、ボスのオリジナルアンプも結構評判いいやつも入ってるから、特にこのブラウンっていうのが俺ねボスのあの刀アンプっていうシリーズがあって、はい、それをね家に持ってるんだけど、それでブラウンって知って、はい、その音めっちゃ好きだったの、はい、でも刀アンプにしかないから、俺も持ち込めねえじゃんこの音めっちゃ好きやにって思ってたらこのアンプに入った。アンプって言っちゃった。アンプもうアンプなんじゃないかな。なんかさ、
さ、もっと分かりやすく入るのしね。まあね、そう、いや、正直ちょっとこれ分かりづらいよ。あの、こう足元に置いてる、こうやって見たら今どこやってるのか分かんない。あ、 そこはちょっとね、欠点、正直、分かる分かる。それは分かる。もうさ、フェンダーとか書いてみたらツインとか書いてある。いや、ほんとね、それは分かる。なんか、もっとはっきり言ってほしいよね。はい、まあ、しゃあないね。でも、ホームページにはちゃんと書いてんだよね。その不思議、不思議なんだけど。そうそうそう。ホームページにはこれを元にしましたって書いてんだけど。まあ、しょうがないね。っていう感じで、このみんなが知ってるこの11種類のアンプをちょっと弾いていきたいと思います。はい。あね。じゃあ早速やっていきたいんだけど、大丈夫ですか？いいじゃん、聞かなくて。いいの？はいってことでしょ。結論。結論。詰め込みます。買わない理由はない。買えってことでしょ。はい。じゃあちょっと、グリーンからいかしてもらいます。ちょっとね、ノブが分かりづらいんだけど、上がアンビエンスレベルゲインです。で、下が、EQ、ベース、ミドル、トレブルです。あ、なるほど。ちょっといじるだけいじりながらやってみてほしいなと思います。じゃあ、クリーンから。
ソルダーノですね。ブラウン、改造マーシャルケースね。これもボスのオリジナルアンプです。メサブギですね。
軽く11種類のアップを弾いてもいました。すごいねー、これはやばい、これはマジ、やばい、素晴らしいね、すごいね。ちゃんと割とあんまりね、この EQ いじらないでも、ゲインとリバーブの効き具合、もう本当に分かりやすいアンプの状態でいろいろいじってたけど、ちゃんとやっぱりその歪みの特徴を捉えてる、そこがすごいね。なんか割とぼや全部さ、割とそれ2ついるみたいな結構あるやん。あるあるある。割とちゃんとはっきりと分かれてるから使いやすいんじゃん。使い勝手はすごくいい気がする。俺もちょっとも個人的に言うと、歪み原因は結構良かったけど、クリーンの方をもっと聞き分けないと、なんかこれいつの本領が発揮できないというか。なるほどね。割と原因結構上げ目でセンターでやっちゃってたから、割と抑えた時にどう出るかっていうのも、なるほど、気にはなります。 OKOK、 ちょっとやってみる。じゃあそれはちょっと気になったアンプシミュレーターとかで言うとどこら辺がいい。まあツインリバーブじゃないですか。やっぱりどれでも 2個目、2個目、そうそうそう、 TWD、 TWD、 あ、ツインがあるんですね。そうね、気持ちいいよね。いいね。ねえ。じゃないですかこれ。はい。そう。もっと、今マックスで上げてるけど、もっと広がってもいいかなって気はある。リバーブね。気はあるけど、まあまあ特徴は捉えてますねっていう。はあ。もうあフェンダーでこういう感じねっていうのは。いやなんか個人的に。いや、どこだろうな。まあ、自分が驚いたのは、まあ、最初、俺は、なんだ、マーシャルの音が聞きたくて、はいはいはい、どんなものが出るんやと思って。マーシャルいじります。マーシャルちょっといじってみて。ブリッドですね。トネテリ。ブリティッシュ。ブリティッシュ。ブリティッシュなんで。VRIT です。はい。VRIT です。ちょっとこれで。
で、今1959っていう。ああ、はい。ちょっとクラシックな方だね。はいはい、そうだ、うん。なんか、あ、なんか、ドンシャリ感ちょっと、なんか、抑えめだなーっていう。そうだね。クラシックな方の、うん、結構ギラギラ、ギャリギャリしてた頃のマーシャル。ね、あれじゃない多分、あれあれあれ。そうね、地味編。ああ、はい、地味編くらいの時期のマーシャルかな、はい、おそらく。すっげー素人意見ですけど。マーシャルの音出てるし、しかもEQ がめっちゃ調整しやすい。ね、ちょっとびっくりした。EQ で振り幅でかくない EQ の。いや、そうなんですよ。ね、だから、なんかさ、そのアンプの特徴としてさ、例えばさ、その、このアンプは、センター12時にすると、あんま良くないよね、みたいな、そういう振り幅ってよりは、うんうんうん、ちゃんと綺麗に0か100かの振り幅だから調節しやすい。確かに。めっちゃ調節しやすいですね。あ、12時の時点で割とそのアンプらしさがもう出るようになってるよね。はい、その時点で。うん、で、そこから結構いいし。割となんかセンターから削るか増やすかっていう考え方がいいやつ。できやすいですね。これは。それはなんか、ベースやってる身からするとすごくやりやすいな。なんかエフェクターによってはさ、うんうん、トーン上げす、あと、まあ、例えばこれだったら、まあ、まあいいや、まあ、まあ、まあ、よくあるのが、例えば DS1 とかならさ、もう レベルはマックスにしとかないと、デフォルトみたいな。そう、レベルマックスでデフォルトとか、なんかそういう感じじゃない。じゃないです。ほんと12時が真ん中、まあ、しっかりっていう、うんうん。そうですね。すごいね、これは。ね、あと個人的に、うん、やっぱうわって思ったのが、うん、メサブギ。メサブギが、メサブギの音が出たことで、確かに、ね、本当に。確かに。AC30 さ。AC30。そうだね。どう、ダイヤモンド。なんでダイヤモンドなの？キャビネットがダイヤモンド型だから、ひし形の、ね。はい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 。どうする？弾いてみる？いや、弾いていい。いい。
なんかいじってほしいのある？いや、特に。ちゃんとなんか AC30 っぽいなんかそのミッド感っていうか、はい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 、もうまあ出てるし、うん、ピックとかでガッツリジャギってやるとやっぱジャギっていう音が出るしね。そうだね、そうだね。はあ、ね、ニュアンスにも結構忠実っていうか、うん、うん、ここはやっぱり今の最新のデジタル技術っていう感じがするよね。うん、かなりニュアンスにも忠実。その俺たちが知ってるとこで言うと、ボスの OD-1X とかもそうだけどさ、うん、やっぱ外れない音が出てるっていうのが、うん、しっかりね、アンプシミュレーターバージョンとして落とし込まれてるなっていう。どれもちゃんと高得点出るんだよ。そう。でね、これね、今俺ちょっと弾いて驚いたのが、その、IR がさ、セレッションの IR とで合わせてライン取りで聴いたときって、正直相性が悪いアンプいくつかあったの。ああ、はい。4つか5つくらいはもうどんだけ EQ 調節しても全然音が変わらんみたいな、はい、だから多分その IR で出ている音の帯域とこの IR2 で出しているこの EQ の帯域は全然違くて、ローを削りたい、すごい分厚いているローを削りたいのにこれのベースだと全然削れないみたいな、はい、そういったのがちょっとあって、だから正直 IR で2をライン取りで使うなら、あ、俺はこれとこれがいいかなとかって 4機しか5機しくらい、あ、選択肢、そう、選択肢として使えるのは、はい、うん、っていう感じだったなんだけど、今回やっぱり こっちリターンザシしてみてジャズコで合わせてみたらやっぱ全部使えるっていうね、うん、俺もやっぱ今聞いてそう思うし、だから全部なんか、うん、なんか可能性を感じるよね。そうだね、だからね、あの今、まあ、それ完全デフォルトの状態だから、その IR 自体はあの入れ替えることもできるから、うん、そこで調整していくことでライン取りでもいくらでも、だからやっぱり元々の音質はめちゃめちゃいいんだなっていうのは俺改めて思った、うん、全部使えるじゃんっていう、うん、はあ。これにスイッチがついてるの化け物だよね。やばいよね。これで要するに、例えば今緑じゃん、そうだ、これで例えば、うん、クリーンチャンネルを弾いてて、そうで、じゃあ歪みのチャンネルを変えるときこれは1回押すだけ、これ、ね、触るとその設定がリセットされるから、え、何、赤い状態で、そう、何、赤い状態で触ることでこうやって触っていくことで、うん、それ記憶するってこと、そうだから、で、あ、で、あ、緑にするってこと、そうそう、緑にすると、はいはい、さっきの音がつまみはもう違うんだけど、そう、さっきのやつは記憶されてる、そうそうそう、あー、なるほどね。つまみを何か、あ、やべ、ちょっとミッド欲しいなって思って、もう、あ、もうつまみ動かしちゃったってなると、もう一回設定しなきゃいけないんです。あ、それはそうですけど、あ、まあまあまあ、そうそうそう、あ、でももうこの踏んだらもうセーブ記憶されるから、保存されるから、瞬間にその前のやつはちゃんとセーブされる、そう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 、
感じで、もう自分の、で、別にこれ、今、緑はクリーン、赤は歪みってやったけど、別にそうじゃなくてもいい。両方ともクリーンでもいいし、両方ともクランチでもいいしとか、もう好きなアンプを割り当てられるから。めちゃめちゃいい。なんちゅう顔してるんだろう。久しぶりに見たよ、人間の。人間の、それなんかもう、しぼんだ、キュッてしたから。もうなんか、グヌー、グヌーみたいな。言うことなんもないんだよ。いいね、これは。てか、あっていいよね。うん。なんか、まあ、どうなんだろうなぁ。その家でさ、うんうん、使うとき、うん、でも使えると思うんだけどさ。使えるけどね。うん、パソコン立ち上げるのめんどくさい時とかにいいよね。そうだね。あのね、実はここにイヤホン端子ついてます。え、どういうこと？イヤホン端子ついてるから、ここで直接イヤホン挿して、もう直で音聞けない。マジで？マジで。え？やってみていい？やってみていい？はい、どうぞどうぞ。ちょっと、あの、本端子借ります。はい。いや、そうですね。本かな？本端子ですね。あ、そう、あの、そう、ステレオ。ステレオ、ステレオミニ、ステレオミニね。ステレオミニ。なんで割りや？みんな驚きまくっとる。最新のボスに、やられとるね、みんな。ちょっと。いや。本気出してきましたね。そう、本気出してきたなって。やっぱさ、俺分かってるなと思うのが、やっぱみんなこのボスの筐体がいいんよ。筐体が、そうですね。この筐体にどんだけ夢を詰め込めるかっていうのが大事で、今回マジで夢叶えてきたなっていう。いや、マジで、今多分ボスが目指せる限界点をしっかり更新してきてるだって、うん。そう、だってこれをさ、再現したいがために俺はなんかボスボードとかってやつ、ラインセレクターとか、めんどくさいことやってるわけじゃん。2チャンネルパッと一組で切り替えられるとかさ、そういうのをやりたいがためにやってるのに、これでできんの？他のギターで弾いてみたいな。これで、うん、これでもうここに刺せばそこから聞こえるよっていう。マジで？これで今、うん、こいつあれ、こいつだけ取ってるっていう状態だよね。そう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 。まあ分かんない。なんかこのヘッドホン自体はゴミっぽいから。うん、ちょっと聞こえはあんまなんか良くないけど、うん、あ、いいじゃん。これなんか、これ変えていくよ。あ、全然いい。全然違う。すごいすごいすごい。これすごいよくね。あ、マジだ。これ、これはすごい。これはマジですごい。これはやばい。これマジか。ヘッドホン変えてったら、これ革命だぞ、これ。別にもうなんか。やべやべやべ。これ、ありだわ。もうこれ面白いわ。やばっ。ちょっと、これはマジでやばい。やってみ。これはマジでやばい。ちょっとやってみ、これ。これはマジでやばい。ちょっと変えてくから、いろいろ。ありがとう。なんか、おもし、家で楽しくなっちゃうやつ。あおね、全然いいね。全然いい。やば、マジか、これ。こういう使い方ができる。やば、すごい。えぐい。じゃ、これが、その、セレクションのキャビネット閉めたら通ってる人。はぁやばい、やばい、やばい。やばい、これはやばい、マジでやばい。今すっかりだよ。マジで、マジで。やばい、これはマジでやばい。なんか、手軽に、やば、うん、なんかヘ、イヤホンと、こいつとギターがあれば、ちょ、自分もちょっと探ギター探すのっていいですか？いい、もちろん、もちろん、もちろん。これ、おもろいよ。クリーン歪みどっちがいい？圧倒的に歪み。圧倒的に歪みで。やば。そう、なんかこれが、俺が、あの、ライン撮りで撮った時の音。聞いてた音だね。ああ、そういうことか。そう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 。でもさ、うん、別になんか、DTM 上でさ、うん、使うってよりは、もう、うん、こういう使い方が楽だよね、うん。そうだね。なんか、使える使えないはきっとあると思うんだけど、うん、
おぉ、パソコンの前でさ、そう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 、もう起動するのはめんどくさいよ、ね、そう、そうだね、やばい、やばい、よし興奮しとるな、やばい、これ、面白い、面白いでしょ、これやつ、いや、俺これ買ったら一日中ずっとこれやってるかもしれない。本当だよね。やばい。すごいだろ。ヘッドホンでも使えるっていう。だから、もう今ヘッドホンの音はライン取りの音だから、まんま、はい、まんまその音だから、もちろんもうこのまんま、この音質でレコーディングできるわけよ。はい、詰め込んだなぁ。そう。だから多分別に、ラインレコーディングがっつりこれだけで接してもさ、うわぁ、ボスの IL2 の音だねーってなんないよ。なんない？全然なんない。なんない？ミックスにしたらもう全然。なんない？もう使える。本当に普通に使えるレベル。こいつで出した時どうなるのかね。要するに、そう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 なんよ。そうなんよ。そう。それであるでしょ。あるでしょ。だからそれが、いわゆるライブハウスで、そう、そうですね。あの、もう PA に直差ししたっていう状態ね。直差し。うん。まだ時間あるからやってみる。やってみますか。ちょっと。
っちで結構いじっちゃったわ。うん、でもそれが、まあまあまあ、そうこっちをどういう設定にしようと、まあね、PA さん側で結構もう自分の好きなデオトにいじれるっていう。そう、なんかまあこっちもう全部フルフラットにしといて、こっちでもうなんか音抜けのいいそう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 、コンプとかかけてっていうのをちょっとやっちゃったから。そうだね、そうだね、全然いいと思う。まあそういうのが PA さん側でもう自由に音調節できるし、その振り幅も結構あるじゃん。だからなんかまあ割となんだろう、こっちでもし、あのモニターとかから出したいとかだったらば、やっぱミキサーとで調節した方がいいよね、いい音は作りやすいよね。そうだね、そういうことだね。これもう単純な素人意見ですけど、マーシャルの音が全指向性で聞こえるっていうのも確かにこういろんなマジみたいな。まああの転がしからも出してるし、いやなんか確かに確かに結構バンド練習とかスタジオ練習とかってやると、マーシャルの音って前に立ってるとうわーってなるし、そう、ね、逆になんかベースで端っこにいると全然聞こえないから、うん、そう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 なんですけど、すげえわかる。一切ないから、ね、すげえってなって、どこからでもこのギターの音聞こえるからね、全方位からマーシャルの音が聞こえる。うん、そうそうそう。まあもちろんさ、やっぱギターアンプから出した方がそのレンジは広いっていうか、あそれは分かります。ギターアンプの方が音はいいなって感じはしたんだけど、これがライブとかになった時にそれってあんま関係ない、むしろ中音がすっきりするから、はい、うん、使いやすい音になるっていうか、これはすげえわ。バンド全体でめちゃめちゃ使いやすい音にもなるし、音質はいい、もちろん当然だから。100点じゃない。なんか文句のつけどころがあんまない、はい、あんまない。これ1台だけでこれだからね。こっからいくらでもリターン端子にいろいろやったりとか、好きな音にカスタマイズできるし、やばいね、やばいよね、やばいですね。もうなんかセッションとかにさ、なんかちょっと軽いセッションに持ってきますとかさ、うん、もうこれでいいよね、これでいいですね。もうリハーサルにちょっとリハーサル行ってきます、これでいいよね。誰も文句言わんからっていうレベル感のものがもう2023年最後に出てきてしまいましたと。俺2万6000は買いだと思うけど、逆にね、そうだよね、ここまで聞くとなんかむしろ安く感じるよ、ね、安く感じるな。オーディオインターフェース機能もあってさ、 LINE レコーディングもできてさ、ちょっとさ、うん、エレアコをつないでみていい？ああ、いいよ、確かに、いいよ、それもありかも。これは欲しいね、欲しいだよね、欲しい。これはちょっとありでしょ、これは、これあり、うん、あり、すごいよね、これはあり。なんか最近ボスに感動させられること多くない？やばい、 OD-1X しかり、そうなんですよ、すごいね、そう。いやーなんかね、ボスってこう俺たちの世代で言うと、あ、ボスねみたいな。これは進化、正直あったんだけど、今のボスって違う、違う、違う。これまだいろいろ試したくない？試したい、いや、そうなんですよ、わかる、そうなんですよ、まだやれることあるよ、まだやれることは、うん、かなりある、かなり。これディレイとかつなげてどうなるのか、そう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 、もうこいつを中心のボードを組んでみてもいいっていうくらいの、メタルゾーンリターン雑誌、そうそう、雑誌とか、そう、いろいろやれることありますから、まだ遊べますよこの動画。これもう第2弾は来ましたね、もうそのボスコンだけでなんかラインセレクター使ってとか、もうそういうのはもう、もう白紙っす、白紙っすね、ちょっとこれはおじゃんっす、おじゃんっすね。こいつをベースにどんだけカスタマイズされていくかっていう、もう主人公になってしまう、なってしまう、ほんと出ちゃったよね、主役出ちゃったよね、ほんまに完全にすごいね、すごい。やっぱ今までボスにもっとこういうことしてほしい、ああいうことしてほしいってみんなが思ってた全てがここに詰まってる感じ、本当に、うん、うわー持ってきたな。いや、集大成出たよ、正直。なんかね、エレキでもいいし、うん、エレアコでも使ってとかでもなんかね、LINE、うん、で撮ったりとかもできるし、そうだね、もろいよね。VC ミュー通してエレアコ臭さが一気に流れたら、マジで、うん、びっくり。ね、すごいよね。普通、その LINE でグザンって刺すだけだと、クセーってなるんだけど、もう全然。で、やっぱさ、IR200 だったらさ、いや、200の方がむしろ多機能だし、同じこともできるんだよ。はい。だけど、なんか IR200 をより IR2 のは感動しない？いや、これ
ですね。なんか IR2 の方が手に取りたくなるんだよ、不思議と。このコンパクトさですごいと思う。そうなんだよ、結局そこなんだよ。そこだと思う。そう、やっぱどんだけ音良くてもでかいと持ち運びにくいし、なんかちょっとうってなるのはやっぱ心理的にあって、この小ささでこれができるっていうのが本当にすごい、うん、そこが本当に革命。俺さっきもね言ってたんだけど、中でこのボスの筐体だからいいんだよ、うん、夢が詰まってる。いや、これもし楽器店の店員さんだったら、うん、私は実演販売で発信したいですねそうだよね、これがまさに最高のジャズ子対策になるいやいや、なるよね本当だよ、ね、なると思う。なるなる、めちゃめちゃいいと思うよ。最高でしたわ、はい、次回が楽しいですこれ買うと思う。なんか家ってめっちゃ楽なんだよね。ああそうだ、いやもう本当楽だと思う。家ってめっちゃ楽だと思う。めっちゃ楽だよ。それなりにいいさ、なんか、うん、まあ自宅のヘッドホンとかも、うんうんうん、それなりになんかレコーディングとか使うやつあるじゃん、うん、タクロックとか。あるある。あれとか挿してみて、いやもうなんかどんな風に聞こえるかとかもあると思うんだけど、うんうん、手軽さがめちゃくちゃいい。めっちゃいいよ。結局さ、家でパッと弾くときってさ、うん、なんか生音でなんか弾くみたいなさ、うん、はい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 、そうですねっていうイメージになるよ。こいつとなんかヘッドホンとぶっ刺して弾けば、そう。しかもこれオーディオヘッド、モニターじゃなくてオーディオでしょ、どっちか忘れた。オーディオヘッドホン使う。あ、これベリンガー。ベリンガー。ベリンガーだから、まあどっちかわかんない。なんかどっちでもいい、一緒普通になんか家に置いてあるヘッドホンブスブサしっかってやって弾いて、うん、それでも多分気持ちよとれないわ。やばかったっすね。ね、こんなん2000円するかしないかくらいだから、ね。いやいや本当に。それくらいでもこの音は聞こえる。やばいやばいやばい。マジか。手軽さがいいね。ね、そうなのよ。この手軽さがで、この音質っていうのが今回本当一番の功績っていうか、こいつの、そう、いや出ちゃったね。たださ、うん、やっぱりそのアンプとしてのいじり方を知らないと、うん、なんか何セントリターンか、うん、確かに確かに確かに、キャビとかなって何ですかみたいな、確かに、うん、そこはあるね。そういうのはあると思うから、うん、まあ、あ、でもこれ買って勉強するのもいいのかな。いや、逆にね、アンプの使い方を勉強っていう、はい、うんうん、特徴とか、このアンプはこういう音だっていうかも捉えられそうですし、うん、まんま同じ設定を実際のアンプでできるかどうか置いておいて、うん、実際にそのアンプの音はしっかり出るんで、そうだね、めっちゃいいと思います、うんうん、IR とかそういうのはさ、うん、ちょっとまあ勉強が必要じゃない、うんうんうん、多少ね、確かに確かに、はあ、すごいね、これはついに来ちゃったよね、来ましたね、うん、究極だよ。でやっぱね、僕らはねアンプが好きってことだよ一つ言いたいのは、はい、そう、歪みじゃなくてアンプが好きなんだよねって俺たちはね。だからアンプのことをまたここから学び直すのもいいと思う。はい、ソルダーノって何、レクチファイアって何、ツイードって何みたいな、あ、もともとこういうアンプが本当にあったんだ、へえみたいな、はい、それで本物のアンプの音を聞くってこともここからできると思う。できると思います。正直、うん、時間足んねマジで足んないもっと EQ いじりたい、うんうん、それ10種類をなんか適当にバーってやって、とりあえずラインとか、とりあえずオーソドックスにギターとエアコーとかでモニターから出してとか、はい、ヘッドホンでやってとかあるけど、さらにそこからそうですよ、11種類のアンプをどう煮詰めていくかっていうところに入るから、でこれが第1弾で、第2弾はこれに何のエフェクトを挿していくかになってくる。そうそうそうやば、しばらくこれじゃないですか、もうこれ一本、まあ、これ一本の火があっても全然いいよね。あと3時間ぐらい、3、4時間は必要だ。確かに必要です、必要必要、それぐらいやばい、めっちゃ遊べるから。で、なんか何か新しいエフェクター持ってきた時にもさ、ちょっとこいつを引き合いに出して、絶対出すんですよ、こいつと比べてどうなんみたいな。はい、今日はこれをご紹介します、じゃあこれにゴーンそうっていうね、すげえおもちゃだなこれ、やばいわマジで、マジでマジ出ちゃったよ。みんなもう買うよマジで。これ買うと思う。本当にこれは買う。おお、すごい。これは、うん、遊びとしてめちゃくちゃいい。2万6000円しました。2万6000円。
安いよね、むしろむしろ安い。やば、うん、これ以上今日俺何の言葉も出てこないかもしれないもう語彙力が消失しちゃう。こんなさ、もっと短いシールドでいいわけじゃん。そうそうそう、で、うん、ヘッドホンがここに耳元にあれば、あ、そうそうそう、もうそれで、うん、家で練習ができるわけでしょ。できますできます。それで家でメサムギのガンガン歪ませてガガガガガガってできるわけやばすぎだろこれそうだ、ね、だってムーアーだったらこれヘッドホン端子ないっしょ。ないないない、全然ない。ちなみにこれ電池なの？電池も使える。あー、もちろんだってボスコンですから。やば、皆さん大好きボスコンですから 9V 電池使いますよ。使えるんだ、はい、今の 9V 電池も充電式ありますからね。そうそうそう、もうだから買い足さなくてもさ、それ使ってで切れたら充電して使えば。やりすぎではそうね、なんかここまで来たらね、正直1個だけ AUX も欲しいね。あー、そうだね、外部入力があるとスマホの音とかからできるから、もっと良くなったかなと思う。確かに。ということでね、はい、買いましょう。マジでもう店舗から、てか日本から消えてもいいと思う。もうさ、対バンとかした時にさ、全対バンがさ、みんなこれ使ってんで最後。ぐらいいいんじゃん。本当本当本当。なんかまあスタジオ内のモニターでの、うん、あの調節だけだったけど、うん、まあそれでこんぐらいなせるんだし、そう、うん、そうだね。いやーすごいね、満場一致の100点ってなかなか今までなかったからね。久々に見ました、久々に。あれじゃあ、ね、卵ディストーションくらいだね、カモメの卵以来の、はい、確か衝撃で。カモメの卵はまあ値段もね踏まえてだったけど、いや、いいの出ました。じゃあすみません、なんか片付けながらだけど、ありがとうございました。はい、じゃあまた、買いそう、買いですよ。またアイアルツーの動画で会いましょう。次回のアイアルツーで会いましょう。じゃあさよなら皆さん。が、良い良い良い年を。今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。もうなんかもういらんっしょ。これほとんどこれでや。やばすぎるこれ。マジやばい。いや、久々にマジで好きなおもちゃが